帝国。敵を撃て。いい盾。私はクロキシランス・カルザス。貴様は終わりだ。
敵を撃て。敵を撃て。レティシア、まだ大丈夫です。これは命令だ。ランス様。力がみなぎってきたわ。
私の敵ではなかった。かの者の傷を癒したまえ。かの者を守りたまえ。ガルディアの残党どもも